これダメでしょ。あ、おい、クラガイさんどうしたんですか。し、出願してください。え、どうしたんです。いい加減電気代払ってくださいよ。きちんと払わなきゃ。そんなものを払ったら私たち家族は飢え死にしてしまいます。いや、はあ、あれおかしいな。人間ってそういうのをやりくりして生きていくもんだと俺は思っていたが、どうやら違うらしい。名バッターじゃないですか、つって間違いなく。どうしよう、だーん。筋トレか、筋トレだな。俺には筋トレしかねえ。タフ度が結構上がってきたね、やっぱり。そりゃそうか。筋トレ。ただ結構体力消費が激しいからな。何を見てるんだい？おもちゃマガジンでやんす。ああ、はあ、もうどうしようもないでやんす。何なんだ一体。これを見るでやんす。あれもこれもみんな欲しいでやんす。でもいらお金がないでやんす。ええ、こないだ給料日だったじゃないか。あれはもう使ってしまって残ってないでやんす。貯金は？そんなもんないでやんす。おいら貯金は嫌いでやんす。そうでやんす。こうなったらオーナーに行って給料上げてもらうでやんす。ええ、じゃあ行ってくるでやんす。お、おい。だから、給料を上げてほしいでやんす。いきなりやってきてなんだね。そもそも君は一体、モグラスのボンダでやんす。おいらは昨日試合で頑張って投げたでやんす。だから、給料を上げるのでやんす。おい。カード戦隊モモちゃんの限定フィギュアが欲しいのでやんす。ケビン。音よ。よかったな、ボンダ君。クビにならなくて。コテンパンでやんす。来月から給料半分にされたでやんす。かわいそすぎる。自業自得だけどかわいそうだな、なんか。給料半分はかわいそすぎるだろ。マジで言ってる？うわ、まあ、クビにされてあげなきゃマシと言うべきか。おお、どうしたんですか。し、出願してください。え、またですか。いい加減合債払ってくださいよ。きちんと払わなきゃ。そんなものを払ったら私たち家族を飢え死にしてしまいます。あ、いや、しかしこの部屋なんだか暗いですね。電気を止められたんですよ。悲しいよ、悲しいよ。なんでこんな球団に入ってしまったんだ。もういいじゃないか、もっと。つれえよ、やっぱ俺つれえよ。見てて悲しいよ。よし、パワーが上がったぞ。だいぶこれで一軍戦力として使えそうな感じになってきたと思うんだけどね。どうなんだろう。ノックショー。でノックってタフ度上がんねえんだよな。別にいいけどさ。あ、ゆきえさん。あ、赤井さんじゃない。ありがとうございます。小料理屋最近全然行ってないな。だから全然行ってないんだよ、最初から。結構美味しいのかな、小料理屋行くと。どうなんでしょう。今年も、会長、今年もモグラーズの契約更改に出られるんですか？もちろんだよ、曽根村くん。人の運命を握ってるのは実に気持ちがいいからな。あはは、今から楽しみだよ、うん。怖いんだけど、俺大丈夫だよね。唐突に何かの条件満たしたけど、首とかねえよな。あれ？あの人は、一軍の土田コーチでやんす。この秋キャンプでオイラさんの実力を調べてるのでやんす。そうなのか。あ、こっちを見てるでやんす。足の速さだな。よーし、足の速さ見せるぞ。ほう、うかいか。なかなかいいじゃないか。よーし、ばっちりいい印象を与えたいようだ。いいね。まさか俺が足の速さを見せることになるとはな。でも今のところ文句なしなんじゃない？世間評価もしっかり上がるし。今日は契約更改だ。年俸が上がるといいんだけど、クビになるかもしれないんだよな。次、入りたまえ。はい。向井くんだな。やれやれ、この成績ではな。来年から頑張ります。
うん、まあいい。だが私の期待を裏切らんよな。はい。いや、おい、もう嘘だろ。やれやれ、これで来年も野球ができんだな。よし、来年こそ一軍に行くぞ。ちょっと待って、おかしい、俺これでもないかってぐらいチームに貢献してると思うんだけど。どうなんだろう。俺 OPS 俺1上回ってる気がするんだけど、俺。多分、わからんけど。ああ、第2章、回帰、二軍消滅。怖い。お祈りしとこう。梅子ーす。うかいよ。彼女のいない人生はつまらんじゃろ。それでわしからナイスなプレゼントじゃ。ラブスコープ。ま、結局自分で頑張るしかないんじゃが、その助けにはなるじゃろ。ラブスコープを手に入れた。あの活躍で一軍じゃないのはマジで節穴だよな。本当に。それ思う。あ、ラブスコープで、そっか、評価が。なるほど。今、ユミコの評価が一番高いのか。なんか、ノリカっていうのがいるけど、まあ、とりあえず忘れようか。もう、シーズンは終わってるんだよな、ということは。おそらく。試合まで23周、ちょっと先だね。うろつけしてみる、ちょっと。量、行くと、あ、いろいろあるんだ。古沢さん、畑山さん、水木さん。暗がりさんち、そこにあんの？それにしてもすごい家だな。一体いつ建てられたんだ？戦争の新しいですよ。あ、暗がりさん。古くて何回も直していて、最近の家よりもよっぽど頑丈なんですよ。ほら、ここなんて。はい。すいませんね。家の修理手伝ってもらっちゃって。仲間評価も大事な気がするんだよな、ちょっと。あ、今日はドラフトの日か。テレビで見よう。キングス、3位指名。第1回、第3回選択希望選手。キングス、小野裕二、18歳、山の宮高校。小野裕二？お、ユミコの弟の裕二くんじゃないか。ほほー、知り合いでやんすか。お、ほんだくいつの間に。彼は総攻守ともに高校生離れしてるでやんす。しかも、人気者でやんす。ま、おいらたちとは次元が違うでやんすがね。そのユージ君と知り合いなんでやんすか。なんだよ、その見つけは。ふぅ、辛いでやんすね。ま、頑張るでやんすよ。くすらー、負けるもんきゃ。プレッシャーがすげえ上がったな。プレッシャーって結構あれなんですよね。ノックとかで9ぐらいさ、うわーバカな。ニート多様、なんで？オズノくんか、俺コズノつった、ごめんね。わしの素晴らしいアイデアにもかかわらず、モグラーズ相変わらず赤字か。はい。いい、こうなったら年俸の高いものから順に首にしてしまえ。しかし、そうなると人気や実力のあるものから首にすることになりますが、構わん。その方がメンバーも変わって面白いではないか。しかし、強引なリストラはドリルコーポレーション全体の信用を落としかねません。めんどくさいなぁ。そうだ、肉を全員首にしよう。は？どうせテレビにも新聞にも載らん奴らだ。いなくなって問題ない。じゃあ、具体的な方法はお前に任せるぞ。いや、そんな軽く決めちゃいけないことなんだよ。おのって言ったらごめん。マジで無意識だったわ。だとしたら、プレッシャーが。あ、畑山さん。何ですか？昼飯はビーフカレーだな。あ、匂いしてます？ラッキョウ入れたのか。サラダに、フレンチドレッシング。ゆで卵を最後にコーヒーと。すごいなぁ。嗅ぎ分けられるんですか。何してるんでやんす？おいらも仲間に入れてほしいでやんす。ボンダは納豆に味噌汁、焼き魚だ。あと、チョコレートとクリーム、ケーキかな。何のことでやんす？おいらエクレアなんて知らないでやんす。おーい、ここに置いていたもらい物のエクレアはどこ行ったか知らないか。黙ってボンダ君の評価下がるの面白いんだけど。お前が犯人かよ。オフになったぞ。あ、練習できなかった。あー、じゃあ回復する。あ、いや。量いろいろ行こうか。ボンダ、暗がりさんち、水木さんち。なんだよ、かいか。いきなり入ってくんなよ。あ、こりゃ甲子園大会の写真ですね。そうだ、夏の大会に出たんだよ。2回戦負けだったけどな。いい思い出ですね。しかし、考えてみりゃ、甲子園に行ってないけりゃ、高校で野球を諦められたかもな。あれ？何を言うんです？うるせえ！お前で俺の気持ちが分かってたまるか！
仲間評価今下がったな。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。他にもツイッター等もやってるので、ぜひともフォローの方よろしくお願いいたします。それでは明日の動画でお会いいたしましょう。うかことうかい東四郎でした。またねー。